ソニアは死んだ。所詮裏切り者の産んだ子供というところか。今ボーゼルこの下道がもう後がないぞボーゼル。無視。ボーゼルよ、何を。その剣を握っていられ。面白い。いでよ我が下僕どもよ。すごいや。いたか。忘れてもらっては困る。笑わせるな。我々の力がならば消えな。光の末裔に頼ら。灼熱の炎で全てを飲み込め。オイラだって